まったぞ。わあ。なるほどね。今どうやって倒せばいいの？謎の会長。最初に一発の羽当てる。そしてもう一発の羽を落ちてくるから、ここ一発で当てる。どうなったの？地下901回。バナナ欲しいぞ。任せろ。なるほどね、これを傘ですのね。あ、これなんかちょっと変だな。これをアームにすればいいでしょ。こうやっていって、ゲー。オッケー。ひとまず一回戻るか。どうやって行こう。この人が知ってる。宝箱があった。こんなところに。
せることしちゃった。壊せちゃう。もしかしてもしかしてだけど、うわーぜどこ？そこであの人に話しかけるの？あー、そっち行く系か。危ない。俺死ぬ。はあ、危なかった。うわ、最悪。あっちあっち。終わった。おほ。ねえ、無理じゃねこれ。